According to the collation of other documents, Michelangelo's painting entitled The Entombment is supposed to be Michelangelo's work drawn in 1501. But no one knows if it's really a Michelangelo's work. In other words, The Entombment is supposed to be a painting in full mysteries. By whom and when was the entombment drawn? It seemed to have a long and complicated story in it, but only one thing is clear, that a very important message of God was hidden in its painting. Michelangelo Net official website writes about the entombment as follows. The entombment, which is displayed in London National Gallery, is now widely attributed to the master of the Italian Renaissance, Michelangelo Buonarroti. This unfinished painting is thought to be the altarpiece that was commissioned from Michelangelo for the Church of Sant'Agostino in Rome around 1501. However, it was never delivered, and Michelangelo returned the payments he had received. Perhaps because the entombment is unfinished, there is no surviving reference to the painting by any of Michelangelo's contemporaries. Michelangelo が描いたとされる埋葬と題された絵について、他の文献の称号からミケランジェロの埋葬と題された絵画は一応1501年に描かれた作品ということになっていますが、それがミケランジェロの作品かどうか本当のところ誰も知りません。1640年代になって初めてそれがミケランジェロの作品として公式に認定されました。つまり埋葬は謎に満ちた絵画ということになっています。誰によっていつ埋葬は描かれたのか、それを話せば長くて複雑な話になりますが、それはともかくもこの絵画の中には神から人間に与えられた重要なメッセージが隠されていたことだけは事実です。広島市浜松シティジャパン。We have another history hidden in secret, or another version of human history which has been warped, concocted, and skewed to fit our understanding of our reality since the beginning days of human history until now. The story and history of John the Baptist is just one of them. Who is John the Baptist? What is John the Baptist for
humans 私たち人間には人間がまだ知らない隠されたもう一つの歴史がある。別バージョンの人間史である。私たちが知っている歴史はその始まりから現代に至るまでその周囲の誰かに都合が良いように捏造され改変されている。嘘に嘘が塗り固められそしてねじ曲げられている。バプティストのヨハネの歴史についてもまたしかり。彼の歴史は深くて暗い闇の中に包まれている。バプティストのヨハネとは誰なのか、人間にとってバプティストのヨハネとは何なのか。広志林、浜松シティ、ジャパン。Initially, in the beginning of its history, the current Christian archetype was launched by Shamash and Inanna. But for whatever reason, Shamash was murdered by Inanna Mary. The proof is a painting called The Entombment, which is said to have been painted by Michelangelo Buonarroti.In the painting, dying Jesus or Shamash Jesus in the center and Inanna Maria is in his right or to the left of Jesus. This woman standing just beside Jesus is Inanna Maria, as I have proven in other videos. Then, who is a man?Standing to the left of Jesus, a person who is wearing red clothing. Ahiroshi Hayashi has determined that this person is John the Baptist. Its evidence remained in the ceiling painting of the Cappella Sistina, also allegedly drawn by Michelangelo Buonarroti. In the ceiling painting,The figure depicted as John the Baptist and the figure depicted in the entombment match. Strong body, thick arms and thick nipples that protrude match. Then you might point out that John the Baptist in the ceiling painting of the Cappella Sistina has no head. But have a look closely at the ceiling painting again.This person has a neck, as you see here. Although small, the nose and nostrils are accurately represented. In other words, the head that two people carry in the center of the painting is not that of John the Baptist on the right, but that of the person on the left. John the Baptist is lying on the bed, raising his right arm. A person whose head has been cut cannot raise his right arm. This is John the Baptist. The physique of John the Baptist and the person in the picture of the entombment coincide. In other words, the person wearing the red clothes depicted in the entombment isJohn the Baptist. Then,
John the Baptist carries half-dead Jesus in the center with Inanna Maria. John is looking down at the half-dead Jesus with a cold gaze. In other words, John the Baptist himself was involved in the killing of Jesus. In the middle of the entombment, the half-dead person is Shamash or Shamash Jesus. The blank space at the bottom right matches the contours of Humbaba or Shamash monster pet. I, Hiroshi Hayashi, will show you these above facts along with the evidence here in this video. もう一度最初から日本語で説明します。当初、現在のキリスト教の原型はシャマーシュとイナンナによって立ち上げられましたが、理由はともかくも、そのシャマーシュはイナンナ、つまりマリアによって殺害されています。その証拠がミケランジェロ・ブラヌーティが描いたとされる埋葬と題された絵画です。その絵画の中には中央に半死、半分死んでいる、つまり瀕死のイエス、つまりシャマーシュイエスが描かれ、その右にイナンナ・マリアが描かれています。この女性がイナンナ・マリアであることは別のところで証明しますが、ではそのイエスの向かって左に立っている人物は誰かということになります。赤い衣服を着ている人物です。私林博士はこの人物はバプティストのヨハネであると判断しています。その証拠は同じくミケランジェロが描いたとされるシスティーナ礼拝堂の天井画の中に残っていました。その天井画の中にバプティストのヨハネとして描かれている人物と埋葬の中に描かれている人物の体格が一致しています。屈強な体つき、太い腕、そして厚い胸と飛び出た乳首が一致します。となるとシスティーナ礼拝堂の天井画に描かれているバプティストのヨハネには首がないのではないかと考える人がいるかもしれませんが、その天井画をよく見てください。この人物には首があります。小さいですが、鼻と鼻の穴が正確に表現されています。つまり中央で2人の人が運んでいる生首は向かって右側のバプティストのヨハネのものではなく、向かって左側の人物のものということになります。そのヨハネはベッドの上に横たわり、右腕を上に上げています。首を切られた人が右腕を上げるなどということはありえません。つまりこれがヨハネです。そのバプティストのヨハネと埋葬の絵の中の人物の体格が一致します。つまり埋葬の絵の中に描かれている赤い衣服を着た人物はバプティストのヨハネということになります。そのヨハネはイナンナ・マリアと一緒に中央に描かれている半死、つまり瀕死のイエスを運んでいます。そのヨハネは冷たい視線で半死あるいは瀕死のイエスを見下ろしています。つまりバプティストのヨハネ自身もイエスの殺害に加担していたということになります。で、中央の半死の状態になっている人物はシャマーシュ、シャマーシュイエスということになります。なお右下の空白部分はシャマーシュの愛玩動物であったフンババ、フンババという名前の動物の輪郭と一致します。以上の事実を私林博士は証拠を添えて皆さんにお見せします。広志林、
浜松シティジャパン。結論の前に一つ重要な外堀を埋めておきます。Which way are they walking to? From the left to the right or from the right to the left? Andy San, one of my YouTube subscribers, claims that they are walking from the left to the right with a head on the top, which is more natural to think. Therefore, the headbelong to the body of the man on the left side. アンディさんという方から2017年2月1日こんなメールが届いています。林先生、私も絵の首は左側の人物のものだと思います。一つは進行方向に誰かいるかもしれないと用心するので、それを隠すように布を持った女性が様子を見ながら歩いている。突然後ろから人は来ません。また普通は後ろを気にしません。二つ目は重いもの、つまり首を持った人がわざわざ進行方向に向かって後ろ向きで歩かない。三つ目は足の角度、二人とも左方向に向かっているとしたら、足の重心がおかしい。右に向かって歩いていると見るのが自然。ですから、この二人は左から歩いてきたイコール左側の人物の首ということになると思います。アンリさん、まさにビンゴです。ありがとうございました。ここが今日の重要なポイントですからもう一度説明します。右のシスティーナ礼拝堂のこの絵に注意してください。二人の人物が生首を運んでいます。が、実際運んでいるのは向かって左側の黄色い衣服を着た人物です。頭の上に生首を乗せています。で、この黄色い衣服を着た人物はですね、左から右に歩いているのがわかります。右から左ではありません。右から左だと後ろ向きに歩いていることになります。重い頭の上に乗せてですね、生首を頭の上に乗せて、いわゆる後ろ向きに歩く人はいません。つまり、この人はですね、左から右に向かって歩いている。イコール上の生首は、この生首は向かって左側の人物の生首ということがわかります。ビンゴです。つまり、この生首は、一般に言われているように、向かって右側にいる人物の生首ではありません。つまり、1500年後のイエス・キリストは、このような形で、いわゆる、まあ、処刑されたヨハネはですね、替え玉であったということを示しているということになります。どうも、アンリさん、ありがとうございました。続いて、この生首の謎についての動画をもう一度皆さんにご覧いただきたく、つなげておきますので、よろしくご覧ください。では失礼します。バイ。John spoke with Herod on several occasions and condemned his marriage to his half brother's wife. This condemnation will be his downfall, as King Herod promised to grant a wish to his daughter. In revenge for John Baptist's condemnation of her mother's scandalous marriage to Herod, she asked for John's head. King Herod reluctantly obliged.John the Baptist died sometime between 33 and 36 AD.
John the Baptist, who was executed, was a proxy. Here is its evidence and proof. 処刑されたバプティスト・ヨハネは替え玉でした。その証拠と証明。広し林、浜松シティ、ジャパン。繰り返します。処刑されたヨハネは替え玉でした。その証拠がバチカンのカペラ・システィーナに残っていました。これがミケランジェロが描いたとされるカペラ・システィーナの天井画です。その一角にこのような絵があります。バプティスト・ヨハネについて簡単に説明しておきます。ヨハネは当時の領主ヘロディ・アンティパスの結婚を非難したため捕らえられ、首をはねられ処刑された。ヘロデ・アンティパスの家齢の妻が首を埋葬した。キリスト教伝承では首は後に再び発見され、コンスタンチノポリスにもたらされたとされる。その時の様子を表現したのがこの天井画と言われています。向かって右側、ベッドの上に横たわっているのがヨハネの死体と言われています。そして二人の人物が中央で運んでいるのがヨハネの首と一般には説明されています。が、この首は向かって右側の人物の首ではありません。向かって左側の人物の首、つまり替え玉の首ということになります。その事実をこの動画の中で説明します。まず、この絵に注目してください。この首に注目してください。が、この首は向かって左側の人物の首です。というと、皆さんは向かって左側の人物には首があるではないかと思われるかもしれません。しかし、これは首ではありません。注意深くご覧ください。この上の人物の生首は向かって右側の人物の首なのでしょうか？それとも向かって左側の人物の首なのでしょうか？向かって左側の人物のこの頭と思われる部分に注意してください。注意深くご覧ください。耳のようなものが表現されています。ですから、一見すると、この人物には頭があるように見えます。が、これは耳ではありません。もう一度、この生首を見てください。そして、右下の人物の体を見てください。そして、向かって左側の人物です。首のところに注意してください。首が異様に細いのがわかります。これは穴です。穴あきドルメンを中から内側から見た時の様子を表したものです。この黄色い丸は、つまり穴あきドルメンの内側から見た穴ということになります。注意深くご覧ください。右が穴あきドルメンをですね、内側から見た写真です。首が異様に細い点に注意してください。つまり、これはまあ、騙し絵、隠し絵ということになります。by 林博士発見です。注意深くご覧ください。黄色い丸で囲んだところは、穴あきドルメンの穴。そしてこれは何かと言いますと、指なんですね。穴の向こうに見える指ということになります。右は私の指でした。で、この穴を塞いでみますと、左の人物には首がないことが、頭がないことがわかります。つまり、二重の中央の人物が運んでいる生首は、向かって左側の人物の生首ということになります。では、なぜこんなところに穴あきドルメンがあるかということですね。なぜ穴あきドルメンかということになります。
左のこの頭のように見える丸い部分は、穴あきドルメンを、穴あきドルメンの内側から見た様子ということになります。つまり、穴だということです。穴だということです。ここに注意してください。では、なぜこんなところに穴あきドルメンの穴が描かれているかということです。それはですね、この絵をもう一度注意深くご覧いただくとわかります。この赤い枠で囲った下の部分を見てください。ここには穴あきドルメンが描かれています。右はベロキオとレオナルドの合作と言われているキリストの洗礼の中に描かれている穴あきドルメンです。全く同じです。元々の作者が同じですから、同じに描かれていてもおかしくありません。ミケランジェロもレオナルドもベロキオも1500年後のキリストの操り人形芸術家でした。ミケランジェロもベロッキオもレオナルドも1500年後の操り人形芸術家でした。1500年後のイエス・キリストの操り人形芸術家でした。ですから同じになっていたとしてもおかしくないわけです。比較してみてください。右の絵の中に描かれている穴あきドルメンと同じものが、ミケランジェロが描いたとされる天井画のシステーナ礼拝堂のこの絵の中に描かれています。ここに描かれているのは、穴あきドルメンを外側から見た図ということになります。注意深く比較してください。ここが重要なポイントです。その上に先ほどの絵が描かれています。では、その穴あきドルメンは何であったかということですね。つまり、餌としての人間を閉じ込めておくためのドルメンであったということになります。硬化させだけでも3000個以上の穴あきドルメンが残っています。その証拠がベロッキオとダヴィンチの書いたと言われているキリストの洗礼の中に描かれています。この洗礼の絵の中に描かれている二人の子供に注意してください。この二人の子供は餌です。注意深くご覧ください。この子供たちの顔を見てください。目は腫れ上がり、膨れ上がり、鼻は、まあ、砕けですね。頬には傷があり。というように、虐待を受けた子供の顔がこの中に描かれています。右の方は修復後の、イエスの洗礼です。キリストの洗礼です。左は修復前の、キリストの洗礼の絵です。この子供たちの顔に注意してください。この右の絵は修復前の絵です。目を見てください。目は腫れ上がり、鼻は潰れ、目の周りにはクマができています。虐待を受けています。左の子供もやはり目の周りにクマができています。虐待を受けた子供の絵です。注意深くご覧ください。つまり、このような形で、ベロッキオ、あるいはレオナルドという画家を通して、操り人形を通して、1500年後のイエスは、いわゆる穴あきドルメンというのは、餌としての人間を閉じ込めておくための檻であったということを示しました。この穴あきドルメンが、先ほどの絵の中に描かれているということですね。そして内側から見たその様子が描かれているということです。そしてその手前には首のない死体があるということになります。つまり、二人の人物が運んでいる生首は、実はこの左の人物の生首ということになります。その証拠が同じ絵の中に残っています。もう一度、先ほどの絵を注意深くご覧ください。向かって右側の人物には、実は隠し絵、騙し絵という手法で、生首、首が生首ではありませんね。首があることが示されています。右の人物には頭があります。繰り返します。中央の二人の人物が運んでいるこの生首は、向かって右側の人物の生首なのでしょうか？それとも向かって左側の人物の生首なのでしょうか。もう一度皆さんしっかりとこの絵をご覧になってください。一般に言われている世間的な常識がいかに当てにならないものかということをこの絵を通して皆さんにも分かっていただけると思います。500年間誰も疑わず、誰も気がつかず、そして放置されてきた事実を皆さんは今このような形でご覧いただいています。この中央の人物が運んでいる生首は、向かって左側の人物の生首です。その証拠が、向かって左側の人物の絵に描かれています。ベッドの上に横たわっている人物の絵に描かれています。これからその証拠をお見せいたします。注意深くご覧ください。向かって右側のベッドの上に横たわっている人物にはですね、頭があります。頭があります。注意深くご覧ください。いいですか皆さん。
ここが今日の結論ということになります。この人物のこの赤い部分に注意してください。この赤い部分に注意してください。この絵もですね、やはり天井画も修復されていて、現在は大変わかりにくくなっています。この赤い丸に注意してください。ひび割れと一体化しているために分かりにくくなっています。が、古いと言いました。修復前の絵では、この部分に鼻と鼻の穴が描かれています。修復後は、これは下のひび割れと一体化して分かりにくくなっています。古い方で判断してください。修復前の絵で判断してください。ここに鼻と鼻の穴が描かれています。まあ、この絵、天井画にはですね、無数のこうした騙し絵、隠し絵が仕込まれています。これもその中の一つということになります。皆さん注意深くご覧ください。ここに描かれているのは鼻と鼻の穴です。つまり、向かって右側の人物には頭があったのです。つまり、中央の人物二人が運んでいる生首は、向かって左側の穴あきドルメンの内側に置かれた人物の頭ということになります。これが結論です。このような形で、この体の向こうには頭があるということになります。繰り返します。ここに描かれているのは鼻と鼻の穴です。いいですか皆さん。500年間、私たちは学者たちに騙されてきたということになるんですよ。誰も気がつかなかったんですよ。その事実を今皆さんはこうしてご覧いただいています。これが事実です。つまり、処刑されたヨハネは、替え玉のヨハネであったという証拠を1500年後のイエス、キリストがこのような形で、神聖な礼拝堂の天井画として残したのです。皆さん、これが事実です。もう一度確認してください。中央で運んでいる、この人物、二人の人物が運んでいるのは、向かって左側の人物、すなわち、替え玉の人物の生首ということになります。処刑されたのは、ヨハネ、バプティストのヨハネではなくて、替え玉の人物の生首ということに、ということになります。で、結論ということになります。ミケランジェロ・ブラヌーティが描いたとされる埋葬です。この絵は、極めてと言いますか、重大な謎を秘めた絵ということになります。中央にいるのがシャマーシュイエスです。右下にフンババが描かれています。そして右にいるのがマリア、イナンナです。で、この赤い衣服を着た人物が誰かということなんですよね。で、この人物と同じ、ほぼ同じって言いますか、断定はできませんけども、体格を持った人物がここに描かれています。赤い四角で囲ってみました。で、一般にはこの人物、つまりバプティストのヨハネがですね、首を切られて、その首を中央の二人が運んでいるというふうに説明されていますが、このバプティストのヨハネと言われている人物には頭があります。先ほども言いましたように、小さな鼻と鼻の穴が正確に描かれています。ただし、皆さん自身で検証なさるときは、修復前の絵で検証してください。修復後は大変分かりにくくなっています。で、この飛び出た乳首ですね。それから熱い胸、まあ、太い足といいますかね、太い腕ということになります。で、首を切られた人がですね、右腕を上げるなどというようなことはありえないわけです。が、このバプティストのヨハネ、首を切られたと言われているバプティストのヨハネの右腕は上に上がっています。つまりこの人物は、首を切られていないということにもなるわけですね。ともかくも鼻と鼻穴が描かれてますから、この人物は少なくとも首を切られた人物ではないということになります。そして足を比較してみてほしいんですけども、全く同じなんですね。よーく、といいますか、注意深くご覧ください。左下にその2本の足を並べておきました。左が埋葬の絵の中の人物の足、右が、システィナ礼拝堂の天井画の中に描かれている、バプティストのヨハネの足です。膝のところですね、が特に、まあ、酷似しているということです。で、右下はですね、まあ、一応首をはねられているヨハネを描いたものですけども、こうした、まあ、要するにフィクションには十分気をつけてください。2000年の年月を
経てですね、このようなフィクションがフィクションの上に重ねられてきたということになります。ともかくもこの赤い衣服を着た人物はバプティストのヨハネということになります。となるとバプティストのヨハネとマリアがですね、手を組んで中央のイエスを、まあ、半死の状態、瀕死の状態にしたということになります。シャマーシュイエスはマリアによって殺されています。で、もう一人の人物が残ります。中央はイエス、シャマーシュイエスですね。で、向かって右がマリア、マドンナですね。そして左がバプティストのヨハネということになりますが、もう一人その後ろに頭のはげた人物がいます。これは誰かということですけども、消去法で考えるならば裏切り者のユダということになります。そしてその人物と同じ人物の顔、年齢差はありますが同じ人物の顔をミケランジェロはやはりシスティーナ礼拝堂の天井画の中に描いています。一応この人物はノアということになっていますが、私はこれも騙し絵の一つと考えています。ノアと3人の息子を描くように見せながら、実はここに描かれているのは裏切り者のユダということになります。そのユダは極めて残酷な料理をこの絵の中でしています。はっきり言えば人間の料理をしているということですね。続く動画の中でそれを説明します。 Bye for now.